しかし私は言っておく。敵を愛し、自分を迫害する者のために祈りなさい。あなた方の天の父の異なるためである。父は悪人にも善人にも太陽を昇らせ、正しい者にも正しくない者にも雨を降らせてくださるからである。もう寝るよ。はい。これは私が神様の愛を初めて見た。夢とも現実ともつかないいつかの朝の話。私にはできないと思う。嫌いな人を好きになることも、悪い人のためにお祈りをすることも。だから私は正しくない人だよね。だから私は悪い人と同じだね。ね、イエス様。敵を愛することなどできるのだろうか。太陽の昇らない日など来るのだろうか。大好きな金木犀の香りが街を包んでいたあの日から私は変わることができただろうか。我が主イエス、我が主イエス、我が主イエス、我を愛す。それでも空から降り注ぐ天の父の無限の愛と恵みの雨は、よよとこしえに。天にまします我らの父よ。